新洋海地駅は、滋賀県東大海市洋海地清水2丁目にある、大海鉄道洋海地線の駅である。駅番号は、OR16。駅名に、新が付くのは、湖南鉄道時代、当時は別会社だった大海鉄道の洋海地駅が、先に存在していたためである。以前は、当駅から、三園駅に向かっていた。大海鉄道に合併後、洋海地駅方面への線路が付設され、 後に、みその駅方面が廃止された。みその駅方面の隣駅は8日、しなかの駅であった。近年の1日平均乗車人員の推移は、下記の通り。カルビン鉄道停車場名、解消、元宝、1919年7月10日、AB 高見明彦、湖南鉄道の写真と新洋海地駅の駅舎建築時期について、 鉄道資料ナ、no. ンバーワン472016年53から59ページ新洋海地駅鉄道本社の貫録が残る西洋風駅舎日本木造駅舎の旅 NHK 映像マップ道知るから新日本フードキアアーカイブス高見明彦湖南鉄道洋海地鉄道の乗車券と沿線案内鉄道資料ナ、no. ンバーワン492016年ありがとうございます